お疲れ様です。ワイスの鳥のアンドロイドの動画になっております。今日もね、将来の見動画お付き合いいただいております。ピーさんでーす。お疲れ様です。重低音の魅力。いつもすまないね、ピーさん。お付き合いいただいてね。何を今日もね、本当に、まあちょっと後ほどピーさんへの感謝の話も後ほどつながるとは思うんですけども、まず今日この1本、何をやりたいかっていうことなんですけど、はいはい、うちのっていうかね、あのワイズファクトリー店主、はい、サーキットへの復帰動画、はい、企画、はい、ね、サーキットやっと走り始めそうなの、はい、ね、走れそうなので、はい、ちょっと本格的に行きたいなと思っております、ワイズファクトリーの店主、果たして最後のね、レース人生、レース人生だって大したことないんだよね、草レース、草レース人生をね、もう全うできるのかどうか企画ありがとうございますっていうことで、はい、無理やりのもうね、無理やりの拍手をありがとうございます。あの GS エクサレント125、最終的には僕の目標は、はい、筑波サーキット、はい、まあ、250cc ぐらいの車両でね、 GS エクサレントの250がデビューしてくれれば本当にそれが一番理想ではあるんですけど、うん、ね、僕それで草レース人生、はい、終えたろうと思ってるんですけど、まあ、今現段階、まあ頚椎ヘルニアなんかもありました、はい、もう本当に ね、もう十数年ぶりですよ、ね、本当にね、バイク乗ってサーキットなんて言って、もう50手前の男がさ、いけんのかと、走れんのかと、まあなんですけど、これはね、自分の個人的な趣味プラス、これから僕商売的なことすごく考えてます。GSXR の125、それからまあ250へ行くまでどういう過程が起こるか分かんないですけど、サーキット走行ね、楽しくやるために、決してハードル高いもんじゃないよっていうのが、これからね、僕が十数年ぶりにやりますみたいなおじさんがね、50手前のおじさんが、ハードル高くないですよ、こういうふうにやっていきましょう、お金かけないように、怪我しないように、安全にね、まあ、絶対怪我しないなんていう話はできないんだけど、そうですね、なるべく、うん、っていう、それを僕が、これからの人にお見せできたらいいなっていう企画で、うん、はい、この GSXR125 サーキット復帰計画っていうのをね、はい、やっております。まあ、なんじゃそりゃっていう方はね、初めて今日この動画見る方は前の動画掘っていただきたいんですけど、はい、それでですね、まあ、YouTube やっててよかったなと思うんですけど、うちの動画でね、お仲間さんで応援してくれる、まあ、僕がお兄さんと言ってる方、はい、まあ、その方のね、弟さんが、はい、またね、ちょっとやばいスキルの持ち主で、はい、まあ、常々お話は聞いてたんですけど、ね、なんていうか、この二輪のレース界なんかでもね、かなり造形の深い方 でしかもね、機械工作屋さんなんですよ、はい、で、プロフェッショナルの機械加工屋さん、はい、まあ、言ったら国内でも屈指のレーシングチーム、車とか二輪の、はい、まあ、そういうチームが試作品を頼んでね、試作品が作られてそれをテストして、それが良ければとか海外の工場で大量生産してみたいな、はい、そのまず試作品を受けたまわるような仕事をしてる人が、うん、まあ、たまたまね、動画で知り合ったお兄さんの弟さんがそういう人ということ で、はい、でその弟さんもね、まあ、何気に入ってもらったか分かんないけど、ちょいちょい遊び来てもらって、僕ね、こんなことやりたいんですよみたいな話してたら、ちょっと今回ね、協力してくれることになりましてうちの、その、いや、僕から見てもね、やばいスキルの持ち主ですよ、本当にもうね、もう僕も業界長いからいろんな仕事見てきたけども、国内でも屈指の機械加工屋さんじゃねえかなという感じなんですけど、その方がうちのテクニカルアドバイザーに正式に就任していただけるということで、はい、ありがとうございます。いや、もう本当ありがとうございますいや、もうね、レベルがちょっと桁違いすぎて、いや、だってうちのチームってね、リターン組のおじさんがさ、俺を含めてさ、チームってね、うちのチームで走る人たちってさ、はい、現状ですよ、はい、リターン組のおじさんばっかりで、うん、この間もね、うん、
なんか走るとめまいがしちゃってさみたいな俺を含めてね、俺の頚椎ヘルニアを含めて、いやいやいや、そもそもまずちゃんとオートバイ乗れないからだぞみたいなチームじゃないですか、そこの面倒を、もう国内でも屈指のそんなすごい方が面倒見てやるよということで、正式に僕がちょっとあのじゃあいいんですかと、あのうちの面倒見てもらえるんですかと、あの申し訳ないですけど、あのだってそのなんていうんだろう、プロデュース料とか払えませんよと、はい、何かこうやってもらった時の工賃とか、こんな貧乏チーム、はい、いや貧乏チームっていうか貧乏な僕払えないんですけどみたいなことをきちんと最初にお話ししたんですよ、はい、そしたらいやでもいいんだと、自分の実験的なことがあるんで、あのちょっとやってやってもいいぞというお話いただいたんで、うん、ね、いやもうありがとうございますと、じゃあ正式にうちのプロデューサーとして、まあうちはライディングアドバイザーとしてターさんいるじゃないですか、はい、僕がちょっと走りに困った時はライディングのテクニックに関してはね、はい、あの真逆のスキルを持ってるターさんに相談してるんですけど、マシンのセットアップに関してはターさん素人なわけですよ、うん、こういう感じのマシンが作りたいって言った時にターさんそのマシン作れないわけです、はい、そのライダーの要望に応えるメカニックの腕っていうのがいるんでね、こんな感じにして、ああそうね、じゃあこうしようかっていうその腕をそのお兄さんの弟さんで、はい、持ってるということで、ま、なんだろうな、だ業界の人は知ってんじゃねえかな、あのティグアートさんと言いまして、まあ言ったらプロの人から仕事を受ける方なのでね、はい、あの業界の中でも、まあインターネットなんかでもあのその工場の仕事とか紹介してないらしいんだよ、うん、だから知る人ぞ知るっていう工場なんだけど、もうプロの、レース屋さんとかが試作品を頼むようなところで、まあだから知ってる人はね、ティグアートさんって聞けば、えなんでティグアートさんがワイズファクトリーの面倒を見るのみたいなレベルなんですよ。だからこれがね、だまあなぜディグアートさんがうちの面倒を見てくれるのかそこは分からないんだけど、きちんとうちの正式なテクニカルアドバイザーとして参加していただいていいんですかって言ったら、はい、いいよって言ってくれたんで、おめでとうございますって僕が言ったの。おめでとうございます。どんだけ上からなんだよ。そしたらカミさんがもう大爆笑してて横で、そこはありがとうございます。ありがとうございます。おめでとうございますって言っちゃった。じゃないんだよね。なるほど。これね、まあ、申し訳ない、まあ、この契約ね、缶コーヒー1本で成立した。あのね、それちょっと聞いたの、はいはい、奥さんに、うん、俺も大爆笑。いや、ほんとすっごいスキルの人で、いや、笑っちゃったんだけどさ、あ、ここにあの動画あるわ。あの、まず GSX-R の125、僕、最初に、僕もほら、衰えちゃってるし、はい、オートバイ走らせた時に、もう、なんか、こういう風に仕上げていきたいなとかって、あんまり理想もなくて、ただ、どうしてもなんか不満があったのは、リアサスペンションの動きが悪いということをずっと常々言ってたんですよ。はい、リアが硬い、動かない。はいはい、ね、やっぱりオートバイ走らせるときにリアのサスペンションがちゃんと仕事するっていうのは大事で、はい、ところがこの GSX-R の125、まあ2人乗りを意識されてるのかで、ね、ちょっと固めのサスペンション、はいはい、しかもコストダウンのために調整機能がついてない、じゃあこのサスペンション普通はね、車外製のリアショックに変えたりするわけですよ、はい、動きを良くするとか調整機能、はい、自分の好みに合わせるための調整機能付きのね、もうアッセンブルで変えてしまうという、これがまたお高い、はいはい、で当然ノーマルの調整機構がついてないサスペンションを動くようにするなんていうのは、うん、まあまあバネ変えたりとかね、まあ非常に大変な思いが、まあ、まあ大変な作業があるんで、はい、まあ大体車外製のリアショックに変えちゃうんですよ、はい、でところがうちのテクニカルアドバイザー、はい、じゃあノーマルのサスペンションなんとかしてみようか、まず高額なお金かけないでね、じゃあやってみようかということで電話かかってきまして、はい、あのノーマルのリアサスペンションのあのサイズ測ってくれと、で僕あのメジャー当てて、はい、あの電話しながらね、はい、こうメジャー当ててさ、はい、あのあここあれ全長がこうで、この取り付け幅がこうでみたいなことを、はいはい、まあ、簡単に説明したんですよ、はい、
そしたらあの2時間後ぐらいに、ええ、あのこんな棒を持って現れてええみたいな、ちょっとこれ負荷かかってね、ちょっと曲がっちゃってるんだけど、これさ、俺がちょっと電話で話した寸法でこの棒を作ってきて、まあうちのね動画見てる白帯さんには分かんないかもしれないですけど、リアサスペンションを加工してもらうために外したらオートバイの指示どうすんのっていうことですね。そうですね、リアサスペンションの代わりに何かこうつっかえ棒をしなきゃいけないんですけど、はい、もうそれね、ものの数時間で作って持ってきちゃって、ものの数時間って言ってもあれですよ、あのティグアートさんって東京なんで横浜まで来る時間考えるといつ作ったのかもうこうあので電話を受けながらこうもう溶接しちゃってるんじゃねえかみたいな、作成時間がわからないわからないくらいの感じで、で僕ね、あのそのこの棒持ってきてもらってじゃあさ、これあのサスペンション外してっつって、でこの棒入れといてみたいな、そしたらあの出し入れが楽になるから、あのこの棒入れといてよって言われてさ、預かってさ、リアサスペンション外してさ、はい、で持って帰ってもらったわけ、はい、で次の日ね、僕あのそのそういった話があったんですよなんて言ってさ、でこの棒のことは言わなかったんだけど、あのリアのねショックをティグアートさんに加工してもらって、いやいい結果出たらいいですよねなんつっていうのをツイッターに次の日あげたんですよ。そしたらその日のうちに加工終わってリアショック持ってきちゃって、おかしいだろうってあのその、スピードがいやいやおかしいおかしい、その時間たるや。でここでそのリアショックにどんな加工が施されたかっていうのは、はい、あのツイッターの方には上げてるんですけど、うん、その具体的な数字は、はい、内緒にしといてくれっていうふうにティグアートさんの方から言われてます、はいはい、それはだからどういった意図があるのかな、やっぱりあのプロだから外に情報を漏らしたくないっていう意味合いなのか、それともやっぱりあの素人さんが真似しても危ねえだけだからみたいな、というのとやっぱりこのやっぱりあのプロだからデータを蓄積していきたい部分があるんじゃないですか、だからあの二極の部分があると思うわけ、あのデータ表に出したくないな、ライバルに知られたくないのと、はい、素人さんに真似されて事故になっても困るみたいな、そうですそうです、まあいろんな面があると思うんだけど、当然僕なんかのレベルだともう言いたくて言いたくてしょうがないんだけど当然ノーマルのショックからどういう設定になったかっていうのは、ええ、データ全部いただいてますけど、喋、はい、りたいけど喋れないダメ、言えない、言えないの、ちょっと払うけどダメ、そこ内緒なのダメかね、そうなのよ、なるほど、いや別にだって真似できないからねいいかなと思うんだけど、まあまあまあプロがそう言うんだからしょうがないかな、ね、みたいなことで、俺ねリアショックの加工よりねこの棒の方が笑っちゃって、すごいですねあっちの間に出来上がって持ってきたんでね、いやすげえなーって、俺今までこんあのそのリアショックの仕上がり具合もさ、まあ、なんだろうな、まあまあだからあんま細かい話できないんですけど、すげえんだよもう仕上がり具合が。これね、あれですよ、この車両にもう組み込まれてるわけですよね。いやそうそうそう、だって正味一日の話だから、ね、うちのお仲間さんどころか、ね、俺の身内が気がつかないうちにもう出来上がっちゃってるわけ、うん、で、ね、でちょっとほら15日行くじゃないですか、うん、この時にね、そこですよ、で、もうね、もうリアショック抜群に動くし、うん、でちょっとタイヤに不安もあったもんで、まあ、純さんからサポートしていただいたタイヤが、うん、TT900 がありますので、はいはい、まあ、タイヤをね変更して、ただ、うち の, そのテクニカルアドバイザーあのティグアートさんからねあの指令が出てるのは、とにかくノーマルの車体をしゃぶり尽くせという指令が出てますんで、もう僕本当にまあ、次回はその動くようになったリアサスと、タイヤだけね、はい、うん、不安のあるタイヤだけ変えてまたノーマルの状態で走り尽くして、で P さんもね同行してくれるっていうことなんで、次回はねとにかくタイムにこだわりたいの。なるほど。現状今僕がこのノーマルの車両でどれぐらい出せるか、はいはい、でリアショックの動きが良くなってねどういう結果が出るのかというお話をね
そういう情報も多分あれでしょうね、フィグアートさん的には欲しいんだろうね。欲しいんでしょう、ね、だから僕本当にもう何でもかんでもメモ取って、うん、細かくデータ取ってって、うんね、このマシンを、うん、とにかくきちんと仕上げていくためにはどういうことが必要かっていうデータ集めを僕、うん、任されたと思ってるのね、勝手にね。そんなレベルじゃないんだけどそうなんだ、そうなんだけど、そういったことでうちもさ、うん、商売的にこの GSX-R スペシャルショップ目指して、はいはい、このマシンはこういうふうにしていったら楽しいですよ、フィードバックできればね、そうそう、お客さんにさ、そうですよ、できるわけじゃない、うん、そうでなくたって、だってうちの仲間さんね、 GSX-R 買ってもサーキット活動始めてる人がいるわけだから、はい、そうです、そうです、そういった方たちにもね、うん、情報交換しながらやっていきたいなっていうのがあって、うん、はい、いやーもうね、ほんとこのリアショックの件に関しては、いや、まんずそのテクニカルアドバイザー就任したうちのティグハートさんが、まあ、やべえなっていう、うん、もうね、話聞いてたらね、もうプロの指導する人っていう感じなんで、うん、そういうことね、うん、なのでね、だから本当申し訳ないのがね、うちでいいんですかみたいなそこはあるんだけど、恐縮しますみたいな。ところがこのレース業界本当にもう先細ってるし、そんなにねパイも縮んできてさっていうところあるんで、僕ができることがあるならば、こういう動画で配信もさせてもらってるからね、ええ、見てもらえる方がいるんであれば、そのティグアートさんとかこの業界のレースとか、はい、あとは何だろう、決してこういったモータースポーツで遊ぶっていうのが本当にハードルの高いものではなくて、はい、誰でも気軽に始められるんだよっていう、はい、もう街中でさ、ハヤブサだとかさ、 1000cc、CBR の1000だ、WR だとかって、その楽しめないところ出てきてるじゃない、うん、普通に街中走ってさ、300キロ出るハヤブサ、東名高速でも捕まっちゃうからね。そうです、うん、だからそういったスポーツをする上で、まあ安価にね、うん、安上がりに楽しくモータースポーツを楽しむ方法っていうのを、うん、ティグアートさんとさ、でターさんにも協力してもらって、うん、P さんにも協力してもらって、もうなんかこう安価にね、でリーズナブルに楽しく、ええ、で僕が目指してるのはとにかく何が何でもね、難しいかもしれないけど僕転倒したくないんですよ、はい、怪我なくっていうところを目指していきたいなと思ってますんで、だから絶対無理はしない、プロと組んだけど無理はしない昔ね、昔プロと組んだ時に勝てねえなら転んでこいって言われたことがあるって、それはね、もうね、今ね、やだ勝てないなら勝てなくていいって言って、そういうスタンスで、はいはい、なんで怪我してまでさ、まあそうね、みたいなとこあるんで、うん、これはだからプロの人たちには失礼な話よ。ああそうなんだけど、ね、でも僕がそういう活動することによってハードルを下げて底辺が広がればね、はいはい、本当に厳しい世界のプロに対応できる人が出てくるんじゃないか、いうような夢と希望を抱いて、うん、この活動をやっていきたいなと思っております、はい、もうなんだろうな、今回ね、テクニカルアドバイザーに就任していただいたティグアートさんにはね、申し訳ない、本当に負担でしかないと思うけどよろしく面倒見てくださいというそういう一本でした。はい、ありがとうございます。だから次の練習ね、すごく楽しみにしてます、ね、もう P さんもね、おマシン走るようになったなとかっていうのをね、もうテンション高くなったらもうコース入っちゃうよもうで引かれちゃう、そうコースの真ん中で撮るのやめてわからない、はい、まあそんな一本でございました、はい、もう楽しみになってまいりました、ね、よろしくお願いします、はい、この曲曇りなき今の子で見届けよう、はい、P さん今後もよろしくお願いします。どうもありがとうございます。お願いします。